どこ行くの？俺、君がいないとこれ以上進めないんだけど。ほら、いつもみたいに肩貸してよ。ありがとう。うん、もう痛くないよ。君のせいじゃないよ。あそこで君のことを待ってたってだけ。たまたま待ち合わせ場所で事故に遭っただけでしょ。ほんと、バカだよね。もしかしたらもうずっとボールに触ることすらできないかもなんて。はあ、うん。痛くないんだ、足。もう感覚がないっていうか。なんて、まあ片足だけだし、そんな思い詰めることないよ。暗い顔しないで。君を責めてるわけじゃないんだ。ただ俺は、あんた、自分が何言ってるのか分かってるわけ？僕はさ、これからだったんだよ。ずっと憧れてたチームに所属できてまだ1年目かもしんないけど、高校の時から期待されててさ、痛いんだよ。動かないんだよ、足が。昨日まではあんなに走れてたのに、歩くことすらできないんだよ、この僕が。あんたに僕の何が分かるんだよ。なあ、なあ、あ、いやだ、嫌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 だ。どうせあんたも、どっか行っちゃうんだろう。もう片方しか使えないんだからさ。これ以上怒らせないでよ。ねえ、一生治んなかったらどうする？そしたら君は、ずっと僕のそばにいてくれるの？辛い？こんな僕見たくない？やっぱり、サッカーやってた頃の僕の方が良かったよね。優しいな。嘘つき。ねえ、この傷、僕とお揃いにしよっか。ごめんね、嘘だよ。痛いのは嫌だよね。僕もすごく痛かった。だから君には絶対そんな目に遭わせたくないんだ。君はずっと一緒にいてくれるんだね。僕は君がいないとダメなんだよ。